ロンバルディアコロシアムよりお送りしています。フットボールを愛する皆さん、こんばんは。ジョン・カビラです。解説は中西哲夫さんを迎えてお送りいたします。中西さん、よろしくお願いします。こんばんは、中西です。よろしくお願いします。マスターリーグディビジョン1第10節をお送りいたします。これが本日の対戦カードです。さあ、前半戦が始まります。ここで大きなセンタリング、コーナーです。さあ、チャンス到来。チャンスを伺います。中へ上げる、インターセプトを狙う。味方が探してますよ。フォローが遅いですね。折り返した、クロス、中に絞ってきた。ガンガンプレスをかけます。中へ上げた、シュート、コーナーキックになります。さあ、セットプレー、何をやってくるのか。いいボールですよ。コーナーキックを得ました。さあ、チャンス到来。攻撃を組み立て直す。ミドルシュート。さあ、ここからどう攻める。これは惜しい。もう一度見てみましょう。おっと、ファールを取られました。おっと、これはイエローでしょう。熱くなるのはまずいですよ。ヘディング、スーパーセーブ。攻める、攻めきれない。シュート、セービング、
ヘッドパス。コーナーです。さあチャンス到来。スローインです。前半あと10分です。中へ放り込む。これはゴールキック。ドリブルという自己主張、ピッチという名のカンバスに連綿と描いていきます。さあここからゴールを攻め、放り込んできた。カーポスト、ナイスファイト。シュート、バンブル。コーナーキックです。さあチャンス到来。前半戦終了です。前半戦が終わったところで途中経過をお伝えします。得点は1対0。さあ中西さん、ここまでの試合内容を振り返ってどうでしょう。そうですね、最終ラインにもっと気を配ってほしいですね。はい、どうもありがとうございます。それでは後半戦に期待しましょう。さあ後半戦が始まります。中へ上げる。シュート。スローイン。ヘッドで、危険なタックル。キーパーが壁の枚数を指示しています。必要にチェックを仕掛けます。動き出しが素早いです。さあここからどう攻める。これはファウルです。キーパーの指示が伝わっていないのか。これは危険だ。ニアだ。ゴールマウスに嫌われた。スペースができている。シュッ、決まった。ゴール、エクセレントゴール、追加点。さあもう一度見てみましょう。ねじ込んだ。
おっとファールを取られました。スローイン。繋がればチャンス。これはコーナーキック。さあチャンス到来。さあここからどう攻める。ゴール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 。ダイナミックゴール。得点は3対0。さあもう一度見てみましょう。彼は本当に視野が広いですね。よく見ています。コーナーキックです。いいパスだ。さあここからどう攻める。これはちょっと危険なプレーでした。ここでイエローです。退場になってしまいました。シュート。果敢にスライディング。オフサイドを取られました。キックミスでしょう。キーパー真正面。さあどちらがボールを支配するのか。おっと、ここで試合終了の笛が鳴りました。圧勝です。さて中西さん、試合を振り返っていかがでしたか。まあ大差はつきましたが、試合内容は悪くなかったと思います。はい、どうもありがとうございました。そろそろお別れの時間がやってまいりました。実況は私ジョン・カビラがお届けいたしました。解説は中西哲夫さんを迎えてお送りしました。中西さん、どうもありがとうございました。失礼しました。それではフットボールファナティックの皆さん、ごきげんよう。